皆さん、チワチワです。隣のところです。チワチワ。大学は夏休み。私は北海道を自転車で旅しています。大学生っぽいことができている気がします。大学生ってすごいんだな。一週間くらいかけて苫小牧から知床のあたりまで行く予定です。今ちょうど中間あたりなのでもう半分頑張ろうと思います。最後に、皆さん北海道の8月下旬の夜の寒さを舐めてはいけません。これ2週間前に届いたお便りです。1週間で苫小牧から知床でしょ？そろそろ北方領土制覇してる頃だぜ。どこまで行っちゃうの？すごいね、北海道自転車旅だって。ねえ、テントとか持って走るのかな？北海道の雄大な自然の中をさ、肌で風を感じながら走る。気持ちいいだろうな。でも前に、北海道を自転車で走る人の動画見たとき、野犬に追っかけられてるシーンがあったよ。熊も出るだろうし、なんだかちょっと怖いかも。大学生だから野生動物跳ねのけるポテンシャルあるよ。大学生ってすごいんだな。北海道ってさ、もちろん素敵な観光地いっぱいあるけど、それはそれとして。自然が、道が呼んでるって思うことない。まあ、わかる。広い平野とか日本じゃ珍しいしな。絶対いい気分転換になるし、きっとある種の自信にもなるよね。自分の足で進むわけだしね。旅ってなると、やっぱり荷物がカゴに入れられる、ママチャリで行くの。見たことないぞ、ママチャリの長距離。ママチャリはペダル重くて。若くて時間がある時だからこそできる旅でもあるし、あちこち立ち寄って写真撮ってみたり、美味しいもの食べたり。全部いい経験だよ。もうお家に帰ってるのかな？それとも北方領土にいるのかわかんないけど、楽しかったって思える旅になってたらいいね。ねえ。それでは今回も一緒におしゃべりしましょう。キリタンズのロケットエンパシー。チュワチュワ東北家の三女です。チュワチュワ小春家の妹の方です。チュワチュワ東北家の次女です。チュワチュワ東北家の居候です。はい、今回からまた音楽変わりました。前回まで流してたのがリスナーさんからのいただき物だったからね、使わせてもらってありがとうございました。ありがとうございました。新しい曲と一緒に秋のラジオ爽やかにやっていきましょう。言うて朝晩は涼しくなってきたけど、日中はまだまだ30度前後、秋感はあんましないかも。しょうがないよね。そのうち急に寒くなるだろうから、それまでは引き続き熱中症に気をつけながらやってこう。はい、それではお便り読むんだけど、その前に前回の最後に読んだお便り、9歳のこのお誕生日にスイッチの箱にもろこし入れて渡したってやつ、私たちもあれギャグのお便りとして読んだんだけど、そりゃあダメだよってコメント多かったですな。プレゼントを受け取った子がショックで涙目になっちゃったんだよね。いくらちゃんと本物のスイッチを渡しても泣いちゃうくらいのことをしたのは良くなかった。私たちもみんなのコメントでハッとしたよ。お便りくれた人もきっと気づいて反省しただろうし、今回はこのキリタンに免じて多めに見てあげてください。あと大事なのはプレゼントを受け取った子が今後どう思うかだね。私自身、親からの誕生日プレゼントって学習ドリルしかもらったことなくて、親戚がくれたゲームボーイカラーはいろいろあってカレーになったし。その話知らない人が聞いたら意味わかんないでしょ。ええ、ゲームボーイカラーがね、カレーライスになったんです。まあそんなこんなで自分の誕生日って嫌いでさ、お便りの子はいたずらでショック受けたけどちゃんとゲームもらえたし、まあ笑い話になるでしょうって軽く受け止めて読むことにしたんだよね。みんなのおかげで自分の感覚のズレにも気づけました。ありがとうね。妹がお世話になってます。今後とも私がなんか間違ったこととかしちゃったら教えてくれると嬉しいです。優しく教えてね。戦車で街中ドライブしてるのは合ってるの？それは今に始まったことじゃないし、なんなら今度戦闘機とか飛ばそっかなって思ってたり。ドライブって幅広いよね。リッカちゃんが妹に毒されてる。改めましてお便り紹介、クルーネームはぜひ聖火さんに決めてほしいです。聖火さん推し。聖火さん可愛いよ。聖火さん、ふっ、ちょっとこれへ、私自分で読むの恥ずかしい。可愛いな。じゃあどうしよう。アクーカンドリームさんで。アメリカンドリームかな。ドリームといえば、京町製菓がパッケージを飾る芋焼酎製菓の夢、好評発売中です。アルコール度数25度の通常版に加え、20度のライト版も登場しました。宣伝だ！たくましいお人。
せいかさんは日本酒飲むんです?度数高いと私すぐ顔赤くなるから、カクテルとかをたまーに。たまにダメになってるせいかさんは日本酒飲んだ後です。ははーい、読みますね。なんと、こういった場にお便りを出すことも初めてになります。わー、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうニコニコが復旧してすぐにおすすめに表示されていたのが大喜利動画でした。一つ見てすぐにファンになって投稿動画一覧に飛んで大喜利動画を全部見てもっと好きになって過去の投稿動画をすべて見てやっと追いついてきました。ちゃんと別世界のキリタンのも見ました。うおありがとう。そうすると最近から見始めてくれたんだね。さて本題になりますが、自分はいわゆるやる気スイッチというものが頑固です。一度オンになると睡眠時間を削る勢いで突き進むのですが、オンになるまでが非常に重い。10分とりあえずやってみるというのはよく聞きますが、その10分とりあえずにもたどり着きません。そのくせニコニコでボイロ動画ばっか見てんだ。10秒10秒。なんとかこの頑固なスイッチをオンにする方法はないでしょうか。あ、せいかさんに毎日応援してもらえたら頑張れるとは思うんですけど。ちなみに遊戯王の動画だけルールが分からず見てはいなかったのですが、結局全部見たよりっかちゃーん。りっかちゃんの叫びが面白いし飽きずに全部見たよりっかちゃーん。せいかさんで始まりりっかちゃんで締める嵐のようなお便りでしたな。いやいや、せいかさん愛がすごかったね。せいかさんが毎日応援したら頑張れるって推しの力ってすごいね。ボイスピ版なんてさらに可愛くなっちゃってせいかさん推し増えたんじゃないかな。恐縮です。にしても私このお便りすっごいわかるな。いざ始めちゃえば普通に続くんだけど、始めるっていう行動の第一段階が本当に苦手。みんなどうエンジンかけてるのかな。私はね、体に新しい酸素をたくさん取り込んだらいけるかなって思って何回か深呼吸するようにしてますよ。おお、それで動けるの？動けない。今のトーク何だったのよ。でも本当に最初の一歩ってどうすれば動きやすいんだろう。それはそうだよね。アクセル踏めば走るよって言ってもエンジンかかってないんだから。この場合のエンジンってやっぱりメンタルなんだろうか。それもあるだろうし、体がだるいとかもあったり。体のだるさとかならちょっと伸びをしてみるとか。血流が良くなれば確かに動き出しやすくはなるね。もっと根本的なとこだと睡眠の質が良くないとか、ビタミンとか鉄分が足りてないと疲れが取れにくいみたい。疲れが溜まってると動きたくないもんな。私はもうさっさと終わらせて動画作ろうって気分で動き始めるぜ。趣味とかご褒美のためにってのが定番かも。普段から栄養をとって疲れを溜めないようにしつつ、ご褒美とか趣味をぶら下げておくっていうだけなら簡単だけど、面倒なことは面倒だし、動けないときは動けないんだよ。そうだね、電化製品じゃないんだし。それこそうつ病とかの病気のために動くに動けない場合もあるし、健康な人でも体の疲れとかメンタルの疲弊でそうなっちゃうでしょ。そういうものだもんね。ちょっとのことで解決ってきっと難しいのかも。ある種の割り切りは必要かもね。動かなくちゃっていう割り切りと、動けないのはしょうがないっていう妥協、そこに好きなものを絡めたりして折り合いつけるのがいいのかもね。ちょっとでも動き出しやすくするなら身軽になるのが一番。服を着ないでいるとかどうか。セイカさんの歌とか聞きながらできるならいいかもね。ニコニコのマイリスト流しながらお掃除とか。セイカさんがカバーした曲だけでも1400件はヒットするっぽい。終わった後のご褒美だけでなく好きなものに触れて気分を上げて動き出そう。なんかさ、最近の技術ならさ、話しかければ答えてくれる恋愛彼女セイカさんとか作れるんじゃない？完璧じゃん。セイカさんに応援してもらえる。そしたらセイカ庁の偉い人さん、技術者を募集することから始めていただいたですね。公式か。いくらなんでも赤字が増えそう。町の周知の話はやめて、せっかく黒字に傾いてるんだから。さてさて、クルーネームはしんじさん、ありがとうございます。夏休みを取れたので旅行に行ってきました。道中昼食で立ち寄った老舗が最も印象に残ったので、それについてお話しします。そこは静岡県にあるうなぎ屋で、江戸時代から続く名店。着いた時には順番待ちをするたくさんのお客の姿がありました。予約は取っていたものの、それでもお店に入るまで30分ほど。席に着いてからも客足が途切れることは全くなく、いかに人気であるかが改めて伺えました。
お店自慢のうな重、いざ食べた感想は、まさに衝撃的の一言。うなぎそのものの味と香りがまんべんなく味わえる絶妙な焼き加減。風味はつける程度で味の主張が控えめな秘伝のタレ。ごく少量でも香りが立って食欲を刺激してくれる生山椒。それらを支える絶妙な溶き具合の白米。全てが綺麗に組み合わさった奇跡の一品たるうな重は、これまでに食べたうな重の中で間違いなく一番の美味しさでした。観光や宿泊だけでなく、このうな重を食べるために旅行をするというのもありだなと思いました。旅行先で食べて印象に残ったものがあればぜひ教えてください。本当に美味しかったんだね。いいですね、私も食べてみたい。みんなすっごい美味しいって感じた食べ物何？私はあれだな、焼肉の食べ放題屋さんで食べまくったいちごシャーベット。肉じゃないんかい。岩手県花巻市のマルカンデパートで頼んだソフトクリームはすっごい印象に残ってるな。あー食べた食べた。25センチくらいのビッグサイズで、食べてるうちに溶けてくるから割り箸で下から上にすくってね。だから形がだんだん角張ってきます。普通サイズのソフトクリームと同じ値段だからさ、そりゃあみんなこれ食べるよね。私が東京に旅行した時に一泊したホテルだとバイキングに岩泉ヨーグルトが出されててさ。岩手県産の高級ヨーグルトだね。粘り気がすごくて本当に濃厚でさ、私つい食べ過ぎちゃってお腹壊したよね。胃腸が弱い人は高級ヨーグルトの食べ過ぎは気をつけないとね。レベル高かったです。せいかさんはどうですか？私は仙台に行った時に牛タン食べたよ。それまでは牛タンって硬くて癖が強くて苦手だったんだけど、さすが本場のは柔らかくて食べやすくて美味しかったね。いいですよね牛タン。他の部位の方が好きだけどね。考えてみれば私たち東北のいろんなとこ旅行に行ったけど、場所を見るのばっかりでその土地ならではの料理を気にしたことないかも。その辺で見つけたラーメン屋さんとか入ってたよね。今後の旅行では食にも目を向けたらより楽しめるかもね。よいよいよ次のお便り、クルーネームつけるよ。砂丘防衛軍さん、ありがとうございます。ユンディフェンスフォースじゃん。 DDF 初めてお便りします。ちょっとモヤモヤすることがあったので。何何教えて。夏休みに北海道の小樽に旅行に行ってきました。旅行はとても楽しく大満足だったの。ただ会社用にお土産を買って、会社のパブリックスペースにお土産です〇〇よりって置いておいたのに、誰一人お礼とかなくて、お礼とかもらったらまた買ってこようかなって思ってたのに、3回も食べるだけ食べてお礼もらえなかったからもう買わないことにしたっす。お礼もらうことを前提としている自分がおかしいのか、基本的な礼儀がない会社の人がおかしいのか気になって夜しか寝れません。季節の変わり目です。皆様体調にお気をつけてください。小樽だっていいな、行ってみたいぜ。みんな旅行してるね、楽しめたのなら何より。さてお便りの内容としては会社の人の姿勢についてだね。あーはいはい、これ書き方からして自分の中で答え出てるよね。もやもやしながら書いたためもあって言葉選びに思いっきり出てるからね。ほんで私たちから無理に会社の人への批判を引き出そうとしなくてもちゃんと味方になるから普通に愚痴ってくるんだぜ。実際礼儀としてはお礼欲しいよね。自分たちのためにしてもらったことに対してやっぱりお礼があると丁寧だよね。お礼は言いたくないほど妙なお土産だったとか。え、例えばどんな？小樽でしょ？トドとか。小樽にトド以外のイメージもちゃんと持ってください。食べちゃってるからね会社の人。職場ってどうしても人間同士のやりとりは絶対あるし、礼儀とかリスペクトってとっても大事。お礼を言わないみたいなちょっとしたことからほころびができちゃうこともあるから気をつけたいよね。私たちもこうしてパーソナル全開でお便り紹介とかしてるし、人事じゃないっすな。そうだね。そうだ、何かで聞いたんだけど、女の人は優しくされるよりも食べ物をもらう方が好感度上がりやすいんだって。意中の女性がいる殿方は餌付けをしろと。旅先のお土産はかなりのバフかかりそう。胃袋を掴んで彼女をゲット。頑張れ恋心って感じのトークになったところで、こんなお便り。クルーネームレベル0さん、ありがとうございます。皆さんチワチワ、今まで3回ほどお便りを送らせていただきました。どの回もコメント含め楽しく拝見させていただきました。
今回はご報告したいことがあり、お便りを送らせていただきます。この度、僕レベル0は初めて彼女ができました。やったー。待って、なんで大喜利用の笑う SE？ ごめん、ほんとファンファーレ鳴らそうとしたら間違えた。何してんの？以前スタバに誘った子ではないのですが、なんやかんやって告白し、無事付き合うことができました。バイト先が同じで、下宿先の部屋が隣の隣という関係で、いろいろ雑談していくうちにご飯行くようになり、相手が好きだと言っていたアニメを見るようになり、通話するようになり、という感じです。今回ここでお伝えしたかったのは、皆さんへの感謝の気持ちです。コメントも皆さんやギリタンたちの助言のおかげで勇気を出せたことは事実です。本当にありがとうございました。今後悩んだりすることがあるかもしれませんが、その時はまたここにお便りを送らせてください。これからも動画楽しみにしています。 DS 雰囲気に流されて、本当は良くない通話上での告白をしてしまったことが唯一心残りです。お便りを書いている時点で付き合ってから2週間くらい経過しているのですが、まだ会えてません。お、あれ、思いのほか会う機会なかった。お互い学業とかアルバイトで忙しいのかな。それならば通話での告白もやむなし。むしろ最近だと通話とか LINE のメッセージで告白って普通だよね。ああ、私の同級生も何人か LINE 告白だって言ってた。時代ですな。いいこと思いついた。次会った時にさ、告白は通話だったけど、まだ面と向かって言ってなかったよね。好きですって。うわー、それめっちゃいい。通話での告白を逆手に取ったね。後悔も生産できるし、またドキドキ味わえそう。通話とかの告白が普通になってるって言っても、顔を合わせて言われるの女の子は嬉しいよ。やだ、お姉さんキュンキュンしちゃう。もしなかなか会う時間がないんならさ、一回一回のデート大事じゃない。確かに。結構趣味も合いそうだから、お部屋デートでまったりお話もいいと思うけどね。いやー、でもせっかくお付き合い始めたんだしってのはあるよね。もし2人とも普段忙しいなら、疲れが残るような場所よりもまったり楽しめるスポット行こうよ。それこそ王道の水族館。水族館めっちゃはしゃがない。キリタルは動物全般大好きだもんね。若いんだよ、ちょっとくらい疲れても平気だよ。彼女さんの行きたいとこ行っちゃえ。どうする、彼女が山寺大好きだったら。山寺、ああ石の階段1070段はやばい。こういうさ、予定を考えてる時ってほんと楽しいよね。楽しい。いや、おめでとうレベルゼロさん、いっぱい思い出作って楽しんでね。スマブラでボコして別れるなんてことないようにしてね。スマブラ強いんだよね。ほんでは大喜利のコーナー、まずは前回のおさらい。令和生まれのヤンキーにありがちなこととは。カツアゲに QR コード出させるっての、私すっごい笑った。そんなとこまでキャッシュレス。集会がリモート開催、便利な世の中になったよね。実に効率的だ。グレタ主な理由がキラキラネーム。あはるでしょこれ、本人からしたら絶対笑い事じゃないよ。令和だね。令和だね。では新しいお題、写真で一言。つづみちゃんがノートを開きながらピカチュウと話しています。なんて言ってる？いい、技も芯に頼らずに技を覚えるの。割と高い技術要求してる。来週から C シリーズが始まるから、レベル5の振りをするのよ。やっぱり台本だったんだ。テストの答えをモールス信号で教えてちょうだい。やだな、そんなつづみちゃん。回答待ってます。エンディング。せっかくだからもう一通読むよ。クルーネームランドルドッカンさん、ありがとうございます。私事ですが、先日左目の手術を行いました。無事に終了して白内障は治ったのですが、しばらくは視界がぼやける日々。保護メガネが邪魔で、普段のメガネをかけることもできません。文字が霞み、本も読めない日々の中、ふと思ったのです。こんな時、代わりに本を読み上げてくれる可愛い子がいたらなぁ。ほう、いた。ウキウキでボイロエディタを立ち上げ、さあ読んでもらおうとしたところで気がつきました。本の文字を打ち込めないから、当然読み上げてもらうことができないのです。待て、こうして目論見は外れたわけですが、皆様もこれはいけると思ったものの全然うまくいかなかったことはありますか？
まずは目の手術お疲れ様でした。成功してよかった。私の親戚に目のレーザー治療を受けて、それが失敗して視力がガタ落ちした人いるからさ、はあ、目の手術ってやっぱり怖いなって思っちゃう。失明と隣り合わせって考えるとね。うん、白内障だと目に人工レンズを入れたんだよね。それが馴染むまではぼやけた状態が続くわけだ。転んだりには気をつけてくださいね。このお便りちゃんと打ててるかの確認にボイロ使ったそうだよ。私たち大活躍。たまに漢字をとんでもない読み方しちゃうのはご愛嬌。さて、いけると思ってダメだったこと。大喜利の回答とかそうだよね。あれ、そんなに受けなかったみたいな。ああ、私とりあえず思いついたから出しちゃうみたいなやり方だから、そんなに受けると思って回答してないかもしれません。そこは笑い取りに行こうよ。もうラジオと遊戯王のレギュラー2本あるからって。そういうわけじゃない。ほら、マリオカートとかで1位になれるって思ったら大体ダメなんだよね。はいはい、トゲゾー飛んでくるやつね。サンダーも降ってくるぜ。ゲームはそういうどんでん返しようよね。日常生活だとなんかある？ペヤングソース焼きそば1つ買うともう180円とかだけど、2つ分の量が入ってる大盛りサイズだと230円でさ。あー、見たことある。そりゃ大盛りの方がお得でしょ。だからそっちを買って帰って、最初は誰かと半分こしようと思ってたけど、これ一人でいけるんじゃないって思って食べ始めたら、まあ多くて結局半分くらいズンダマンにあげたよね。うちの家計小食なんだから無理なさんな。天気が微妙な時に大丈夫でしょって外に洗濯物干すと大体降ってくるし、それで学んで部屋干しすると降らないんですよね。あ、そうそう。まあ鷹をくくるなってことっすな。安牌で行こう。それではお相手は東北キリタンと小春立花と東北さんこと京町聖火でした。皆様、レールガン体験ツアーのご参加。レールガン、そうだよ。戦車は戦車でも今日乗ってたのレールガンだわさ。途中発砲してた気がするんだけど大丈夫なの？大丈夫、大笑いだから。あ、ここ大笑い。